はようございます、キョウエイです。よろしくお願いします。本日はまたギターを聴き比べる回第2弾ということでゲストはプラソニアズの田中くんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。まだですか。まだっていうか、まあこの前にね出した動画で僕が全くギターを聴き分けれなかった、はい、もう全外ししたんですよね、はいはい、で、まあ、やっぱ田中くんは高いギターはどこがどうでここが違うっていうのもはっきりこううんちくをね教えてもらったんで、まあ、僕はもうやっぱギターも弾いたことないし聴き比べもしたことないから分からないですよ正直。まあでもライブハウスの経営者から当てときたかったっていうのはあったんですけど、じゃあ田中くん君は当てれんのかとこれで外したらめちゃめちゃダサいぞということでリベンジ企画、バンドマンはギターの高さを当てれるのか。よろしくお願いします。お願いします。はい、ちょっとうちのスタッフにも手伝ってもらって、今回も前回と同じでストラトキャスターで僕がやったのと全く同じですね。一番安いのがスクワイヤー1万円2万円前後、次の値段がバッカスのビギニングオブザニュートラディション、まあ、10万円前後、一番高いのがサークラシックシリアル9076、86万円、まあ90万円ぐらい、まあ、これが一番高いのが田中君のやつね。俺のさすがに分かるでしょ自分のギター。いや自分のは分かりますよ。ああそらもうでも他のギターも全然俺余裕なんで早く来てくださいじゃあ早速やってみますんでじゃ あの目隠しをしてください。 OK です。いやでもこれはもう普通に当てれると思うけどな。じゃあ A のギター、じゃあ A のギターこれね。じゃあ A のギタークリーン。まあ、ちょっとね iPhone で撮ってるんで言いづらいかもしれないですけど、カメラの前の人たちもねちょっと一緒に考えてもらえたらと思うんですけど、はい、今のが A のギターです。田中君、まあ、今のとこどうですか。一番安い。一番安いギターと一番安いですね。ってことはスクワイヤー。スクワイヤー。なるほど。じゃあ B のギター次いきましょう。じゃあ B これね。はいはい分かったみたいな。もう俺の。まあじゃあ一応気づいてね。はいって感じ。これは B のギターです。これはもう俺の。一番高い。Y のサークラシックや。サークラシック。これは Y のサークラシックの音しとるわ。お呼んでるもん。サークラシックが僕だよっつってりょうくん僕だよっつって呼んでるもう。おーおー待っとけ待っとけ。最後 C のギターです。 C のギターのクリーンから。これもなんかもう1音目が鳴った時にもう OK でいわゆる、まあ、1音目が弾いて、はい、これが C のギターですね。回答いきます。あ、いいですか。じゃあ、もうギター置きましたので、はい、じゃあまず A のギターはどうですか。
スクワイヤー。スクワイヤー。A がスクワイヤー。B が。B が俺のやつですね。サークラシック。サークラシック。で、C が。バッカス。バッカス。ファイナルアンサーで。ファイナルアンサー。ファイナルアンサー。ファイナルアンサー。A のギターはバッカスでーす。マジかマジか、急に自信なくなりました。マジか。 B はさすがにやっぱりサークラシックで、 C がスクワイヤーでした。あ、そうなんや。よっしゃ、そうなんや。ったリベンジした。あ、そうなんや。これはちょっとっ、え、マジか。 A 俺マジスクワイヤーと思ってんけど。これはずいマジやな。まあもう少しあれやな、この違いだとかって聞いときゃよかったな。うわ、しくった。いや、あとはさあ、これはずいな普通に。これはずいな。 A がスクワイヤーやと思った理由は、ね、ローがね、やっぱ膨らんでたんですよ、クリーンの時に。そこっすかね、ローがすげえ膨らんでたから、このバランス悪い感じはスクワイヤーかなみたいな感覚あったっすね。 C がこれやったけど、これをバッカスやと思った理由は、いや、一瞬でも迷ったんですよ、ローの膨らみの部分で。ただ、だからその京平さんが言った通り、確かに目隠しして聞いたらいいっすよね。分からへんやつ、ね、分かんないっすよね。そうやね、ほんまに。ハイの部分とかがすげえパラランと出て、あ、これバッカスじゃんと思ってバッカスにしちゃって、はい、はず。まあさすがにね、自分のギターでもうね、何年も弾いてるから、それはさすがに、もうこれはもうすぐ分かるもん。分かるっていうことは、まあちょっとね、こうバンドマンでも、まあ、目隠しするとギターの高い安い難しいっていうことで、まあ1万も10万も変わらんでしょ。前の動画でも言ったけど、弾き方だったり音作りとかで何とでもなるというか。あ、そっか、これ悔しいな。いや、めちゃめちゃ悔しいな、これ。いや、でもむずい、むずい、これむずいな、深すくな。じゃあちょっと一緒に勉強していきましょう。いや、ほんまに一緒に勉強しましょう、はい、もうこれからもよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。あ、はい、次、あの、テレキャスでやりましょう。あ、違うやつだよね。今回はスタートキャスターでやったんで、違う安い順でね、3本揃えてやったりとか、あとアンプの違いとかね。で、あとあれじゃない、さすがに俺ギターじゃなかったけど、ドラマーやったから、じゃあドラマーはスネアの値段聞き分けれるのかみたいな。それどうなんすか、ね、いや、分からんけ ど、ね、なんかそういうのもちょっとやっていけたらなと思いますので、はい、まあ、ちょっとギターの音が見分けられなかったんですけど、ソニアズのホームページとかYouTube とか貼ってますので、そちらもぜひ見てください。もう懺悔しますわ。SNS とか超改める。はい、という感じで、こういう感じでね、この音楽にまつわる動画とかも撮っていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録、そして高評価ボタンよろしくお願いします。はい、じゃあ今日はありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。ほんまにムカつく、ほんまにもう、あの、いや、マジでスクワイヤー、ほんま、あれクラプトンと一緒の色のやつも作らんといてほしい。もうそれぐらいは嫌い。もうこれ、俺ほんま嫌い。マジでスクワイヤー嫌いやわ。全員にスクワイヤーと間違えられた。シュウさん以外にスクワイヤーと間違えられた南條さんの問題のバッカス。あー、なるほどな。あ、こういったら、こいつこいつもうこいつ、なんなんこの虹のストラップ、スキャンダルやん。色合いがスキャンダルやねこれ、ほんまに。